ミートフリーチャレンジ生活3話。この日は朝ごはん抜きで朝から買い物に行きました。お昼ご飯は昨日の残り物の麻婆豆腐もどきと昨日作った常備菜と人参でビビンバにしました。人参だけさっき作りました。ビビンバはコチュジャンと一緒によく混ぜて食べます。 YouTube の撮影で植物性のミルクの飲み比べをしました。また別の動画上がります。夜ご飯はチュモッパというものを初めて作ってみました。韓国料理らしいんですけど、チュモッパに入ってるツナとサラダのチーズがタンパク質です。